ステムが搭載されています。今ですね、左のインテークの上あたり、緑のパネルが今開け閉めしていると思います。ちょっと見えづらいですけど、上あたりですね、このあたりです。このあたり今オープンクローズドアがしていると思います。実際にですね、タンカーから、ノズルをですね、こちらの方に接続して空中で、給油することができます。この空中給油ができるがために、長い航続距離をですね、飛行することが可能となっております。なかなか飛んでる間では、ここの部分なかなか見ることができませんが、こういうリトラクションの時に、見ていただければと思っております。こちらの到着系統は、油圧完全に飛行に支障がないように制御しております。